ということで今、メイクがもう8割9割ぐらい完成しております。で、向こうに行ってアイシャドウを塗っていただいて、で完成という感じになります。あとはねリップを塗ったら完成します。こういう感じで素敵にメイクを仕上げていただきました。でこの後衣装に着替えて、髪をまとめて、イベントの方に向かいたいなと思うので、これからお着替えをしていきたいなと思います。はい、じゃあ一緒に衣装見に行きますか。はい、じゃあ衣装に行きましょう。はい、ということで、衣装はこういう感じで用意していただいております。こういう感じのパターンとか、こういう感じとか、これはこういう風になるかな。あとはね、こういうのとかを用意していただいて、今回はそのシャネルのイベントに行くっていうのも決まってるから、こういうアクセサリーとかバッグとかがつくので、それに合わせて衣装を選んでいきたいなと思います。このね、メイクを始める前に多分この辺だろうねっていう衣装を決めていたので、今日はこの衣装に着替えていきたいなと思います。ハーベルスタジオですの、ブランドのアイテムでございます。なのでこちらに着替えて髪の毛をまとめていきたいなと思います。はい、ということで、シャネルのイベントへこれから向かっていきたいなと思うんですけれども、完成しました。見て、こんな感じでございます。素敵なヘアメイクをしていただいて、素敵な衣装を着させていただいて、はい、こんな感じでございます。ちょっと今日はモードに仕上げていただきました。はい、こんな感じでちょっとイベントの方に向かっていきたいなと思います。でまだねアイシャドウは、塗っていないので、現場の方に行ってアイシャドウを塗って完成という形でございます。はい、なのでこれからイベント会場の方へ行きたいなと思います。こっちがちょっとまとめなふわっとつく感じで、これは一番大粒のラメが入ってきて、すごい華やかな。これはそれでゴージャスになりそうですね。ゴージャスになりますかね。かわいい。すごいよね。で、この中も、本当だ。かわいいよね。選ぶのすごい悩みました。後ろで何がいいかねっていう後ろ、そうどれがいいと思うみたいな話してて、確かに何でも似合うからどうしようかみたいな話してたんですけど、決めてくださって良かったです。このスジパンみたいなのがやっぱりすごい、本当だ。生地がすごい。可愛い。楽しい。楽しい。これあ、このフレームも使えるようになっていて、取っていただいて、継ぎ足してみてください。耳をつけてかけられます。そう。かっこいい。すごい。すごすぎる。このブースで試したりとかもできるんだって。すごいよね。本当だ。こういうところでこういろいろ試したりとか、さっき向こうにアイシャドウがあったんだけど、ほらこういうものとか。で今回は今私が塗ってるのと同じやつ。この色ですか。そう、これを今ね塗ってる。すごいね。夢の場所だね。3、2、1。これって一歩引きで半歩。
はい、ありがとうございます。ありがとうございます。そのままに降ります。すごいね。怖い。すごい。あ、これをじゃあもう押したら大丈夫ですか。はい。すごい。本当に。あ、すごい。面白い。ありがとうございます。ちょっと大きいです。撮影も行きます。できます。はい、最初にしよう。四角いんですね。すごいね。自撮りしようかな。あまり自撮りすることないから、ちょっと自撮りしてね。はい。ありがとう。素敵。素敵。はい、一緒にサプライズで、そのまま知らず、ここでまた、スタッフが iPad で写真を、はい、はい、盛り上がっちゃう。あと2カットいきます。ありがとうございます。お撮影したものがですね、ページめくっていただくと出てきます。はい、ページをめくる紙なんです。本当にめくるってこと。あ、すごい。さっき撮った写真ですね。そうです。すごい。え、すごい。どうなってるの。すごい。すごい、雑誌の中に入れるってすごいな。雑誌だけど開くと動画なんだよね。こんな雑誌欲しいよね。すごい。後ろのロゴもすごい可愛いよ。ほら、このロゴも可愛くない？可愛い。可愛い。撮りたいね。なんか素敵だね。すごいね。